眼科医の平松です。今日はお味噌汁を毎日飲むとどうなるのか、健康効果やお味噌汁の選び方についてお話しようと思います。まずは健康効果についてご紹介します。こんな感じです。健康効果としましては、全脂肪率の低下、脂肪肝、まあ、肝臓に脂肪がつくですね。まあ、これを抑制してくれる、抑えてくれる。そして LDL コレステロール、まあ、いわゆるこう悪玉コレステロールですね。まあ、これを抑えてくれる。さらには血圧を下げてくれたりとか、慢性的に炎症が起きるような、まあ、リウマチとかの病気とか、ブドウ膜炎の病気とか、まあそういうのにいいじゃないかと。あとは認知機能ですね、に関してもいいかなっていうことと、まあ更年期障害に対しての効果などが言われているものになります。なので、まあ比較的いいですよっていうところがあるんですけど、まあこれは一つ一つ論文を紹介しながらお話ししていこうと思います。例えば、まあ一番大切なのを最初に言っておくと、全脂肪ですね。つまり人間はどんな体の状態であってもやはり命あってのものです。そうすると全脂肪率、つまりいわゆるこう脂肪率ですね、を低下させるのが重要で、 10% 程度脂肪率を低下させるっていうような研究があります。これが2020年の研究になりますね。プロスペクティブコホートスタディというようなものになります。こんな感じで、まあ、命に関しても重要なものなので、いろいろ聞いていただければと思います。じゃあお味噌汁何でもいいのかというと、そうでもないんですね。お味噌汁にも作り方っていうのがあります。お味噌汁の作り方というか味噌の作り方になりますね。お味噌汁を作る元の味噌なんですけども、食情法といって急ごしらえで作る味噌と、まあ、一般的な普通に発酵させて作る味噌っていうのがあります。普通に発酵させて作る味噌というのは非常にこう時間がかかるんですね。発酵させてゆっくりゆっくり、醸造させていってる。そしてお味噌になっていくんですね。手間もかかるし、時間もかかる、お金もかかってしまう。一方で即情報というのはもう急速に味噌汁の味噌を作っちゃうって感じですね。実際これができたのは1950年代。これは、まあ、いわゆる食糧難の時代に、まあ、どうにかさっさとお味噌をできないかっていうふうに、言われて、それで開発されたものになります。具体的には人為的に1から2ヶ月ぐらい、まあ、ささっと加温、つまり温めて、短期間で、まあ、分解や発酵させて、で、1ヶ月ぐらい冷やして、もう味噌にするって感じで、まあ、ささっと、まあ、ささっとと言ってもそれでも時間かかるんですけど、まあ、それで作ることができるっていうメリットがあります。何がこの即情報だと悪いの?というと、一番の問題点としては、発酵食品というののメリットがあるんですね。発酵していると、腸内細菌がいい。これ聞いたことあると思います。いわゆるこう、菌ができてくるわけです。で、悪い菌ではなくて、お腹の中に増えてくれて、それが体を守ってくれる。バランスを保ってくれるですね。そういう意味で、まあ、発酵したものが重要であると。一方で、即情報で作ると、やはり、まあ、なかなかそれが完璧にはできてこないので、ゆっくり発酵させる方が好ましいということですね。もう一つ言われてて、これが、まあ、これはね、うん、まあ、ある程度一つの基準と考えてほしいんですけど、酒精ですね。お酒を軽く混ぜてあげるんです。酔っ払わないのって思うかもしれないけど、酔っ払うほどは入れないんで、そこはいいんですけども。これを入れてあげるとですね、発酵しなくなります。味噌が。いや、それダメじゃん、味噌できないじゃんって思うかもしれないですけど、これは味噌を作った後、いわゆるこうスーパーとか持ってくときに、お味噌にこのアルコールを軽く添加してあげると。そうしてあげると、新たに発酵していかないんですね。すると、まあ、よくは味噌とかパックに入ってるわけじゃないですか。普通に発酵しちゃうとガスを発生させて、袋がパンパンになっちゃうんですよ。このパンパンになるのを防いであげる。これによって、まあ、安く、かつ、安定した輸送ができるっていうもんですね。ああ、じゃああまり良くないよねっていうと、まあ、そんなに悪いわけではないので、もし、酒精が入ってるものと、入ってないものだったら入ってない方が好ましいけど、これはそこまでは気にしなくていいですね。どちらかっていうと、まあ、即情報なのか、きちんと発酵したお味噌なのか。っていうのは、これはちょっとしっかりと見ていただくのが好ましいと思います。というのが、味噌の基本的な選び方になりますね。もう一回言いますと、即情報、ザザッと作ったものではなく、しっかり発酵させたもの。ちょっとだけ値段が上がりますね。そして、酒精。これは入ってない方が好ましいけれども、とはいって、ちょっとぐらい入ってても、まあそんなには問題ないでしょって感じになりますね。では、大豆。そして、お味噌の健康効果についてお話します。お味噌の健康効果というのは基本的には大豆から来るものですね。で、その健康効果をもう一度表記するとこんな感じ。
死亡率の低下とかですね。先ほど死亡率の低下についてはお話しました。10% ほど低下をさせてくれるっていうことです。そして次が脂肪肝。肝臓に脂肪がつきにくいってことです。脂肪がついてくるっていうのは、お腹についたり、腕についたり、いろんなとこ脂肪つきますよね。この脂肪のつく場所によって問題点があるんです。よく皮下脂肪がつくとか、内臓脂肪がつくっていうのを聞いたことあると思います。皮下脂肪の方がまだマシなんですよ。内臓脂肪の方が、血管、そして命に関わってくるもんなんで、内臓脂肪をできる限り減らしたい。ね。その中で脂肪肝というのは肝臓、まさに内臓の最たる例です。脂肪肝になってくると、まあ、それによって、まあ、いろんな血管系も悪くなってきますし、まあ、命にも関わってくるもんですので、ですから、なるべく脂肪肝を避けたい。そういう意味で、よくお味噌を取っていただくことによって、脂肪肝を抑制するというのは、まあ、非常に効果的だなっていうふうに思っていただければと思います。そして、大豆プロテイン、大豆のタンパク質ですね、が、LDL コレステロールも下げてくれるっていうことが分かっています。LDL っていうのは、いわゆるこう、コレステロールの中の、善玉、悪玉と言われる中の、悪玉コレステロールの方になります。これが増えてしまうと、血管が詰まり、脳梗塞、心筋梗塞などの原因になりやすいので、なるべく下げておきたいんですね。まあそういう意味で、まあコレステロールって全部下げちゃいけなくて、まあ、HDL とかそういうのは別にいいんですけども、LDL が高いと良くないので、まあそれを下げてくれるっていうような研究が、まあ、2004年の研究であるので、まあ非常にこう、まあ効果的と考えてくださっていいかなと思います。でどのぐらい下げてくれるのっていうと、だいたい LDL で 4.76mg per dl 程度っていうような研究がありますね。なので、まあ、めちゃくちゃではないんだけど、ある程度下げてくれる。そしてこれは、メタアナリシスという、まあ、比較的信頼できるような研究で、46のスタディ、つまり研究から、抽出したような、まあ、しっかりとした、こう、合体したような研究なので、まあ、信頼できるデータかなっていうふうに思いますね。さらには、これを見ている方っていうのは、まあ、緑内障の方とか、目の病気の方がたくさんいらっしゃるわけですね。まあ、そういう方にとって重要なのは、NO、一酸化窒素になってきます。この一酸化窒素に関して言うと、例えば緑内障の新薬に一酸化窒素を使ってますよっていう話だったりとか、一酸化窒素を発生させるような食材を取ることによって、まあ、緑内障にとっても効果的なんじゃないですかみたいな話は今までもしてきたと思います。そういう意味で、お味噌汁ですね、取っていただくことは一酸化窒素の発生に有効になってくると。大豆イソフラボンというものが、一酸化窒素。一酸化窒素を入れると血管がこう開きやすいんですよ。拡張する。そうすると血液の流れが良くなるじゃないですか。さらには血圧を下げてくれるので、まあ、効果的って感じですね。こっから先にはもうちょっと細かくまたお話ししてきますが、まあ、以前の納豆とか豆腐を詳しく見てくださった方は重複する部分もあるので、まあ、飛ばして見てくださってもいいと思います。そして血圧を抑えるのはじゃあ大豆イソフラボンの効果それだけなの？っていうと、それだけではなくて交感神経、神経系の影響もあるんじゃないかっていう研究があります。これは2020年の研究で、味噌スープ、まあ、より味噌汁ですね、を飲むことによって、まあ、どういうような影響があるのかっていうことを、まあ、神経とか血圧とか心臓とかを見たような研究になります。そうすると、交感神経、人間っていうのは興奮するのとリラックスするっていうのがある中の、リラックス系に作用してくれる可能性があるんじゃないかと。まあ、交感神経、よりこう興奮を抑えてくれるっていうことらしいですね。味噌汁って、やっぱり飲むと、なんか、ちょっと落ち着く感じしません？それ、なんですよ。それによって、落ち着いて、血圧を下げてくれるような可能性があるんじゃないかっていう研究がありますね。まあ、さらには、まあ、大豆レシチンって言って、まあ、動脈硬化の予防だったり、皮膚をきれいにしたりっていうような研究もありますね。そして、慢性炎症と言って、体の炎症も抑えてくれるっていう研究が、2022年のシステマティックレビューと、比較的信頼できる研究であります。まあ、これは、まあ、他にも見ている方はね、繰り返しになりますけれども、いくつかの研究論文を集めてきて、で、それをガチャコまとめて、一つの研究にするので、まあ、比較的、誰かだけが言ってるわけじゃないので、まあ、信頼性がやや高い研究となってきますね。で、さらには、認知機能ですね。脳の方の機能の改善にもなってくると。1386人を対象としたシステマティックレビューでは、まあ、わずかではあるものの効果があるので、やっぱり神経系にはいいのかなと。さっき言った NO、一酸化窒素の効果もあるでしょうし、いわゆる認知機能、ね、脳自体の改善にもなってくる。
やっぱり認知機能、脳の機能がいい方が見えやすさっていうのも変わってくるんですね。人間っていうのは目で全て物を見ているって思うかもしれない。確かにそうなんです。けども、目で入ってきた情報を脳に伝えて、脳で物を見てるんですよ。だから、例えば、目の玉は全く綺麗なんだけど、脳の出血、脳梗塞によって失明しちゃう人もいるんですね。一方で、脳の方がとてもいいから、目がちょっと悪くても、それを補正して見てくれるっていう人もいるわけです。まあ、こんな感じで、いわゆる神経系とか、血管を拡張してくれるとか、まあ、全脂肪を低下させるとか、まあ、こういう効果も言われてるんですね。あとは、ちょっとこれは効果としては弱いんだけど、癌の発生抑制もあるんじゃないかっていう研究で、特に大豆イソフラボンが前立腺癌、特に男性ですね、の、癌の抑制に効果的じゃないかっていう研究もあります。こんな感じで、大豆の中では、大豆イソフラボンというのが、とりわけ重要、効果的になってくるんですね。そして、大豆イソフラボンというのの特徴としては、女性ホルモンというのに非常に構造が似通っているってことがあります。そのため、女性ホルモンが足りなくなった人には非常に効果的なんですね。そういう状態で言うと、更年期障害、いわゆる年齢性ですね、によって、女性ホルモンって、まあ、普通にね、生まれてだんだんちょっと上がってきて、で、閉経を迎えて、落ちていくわけですけれども、その時に、大豆イソフラボン、いわゆるお味噌汁ですね、飲んでいただけると、落ち着きが出てくる、ね。更年期障害になると、ほてったり、イライラしたりとか、まあ、頭痛がしたりだとか、あとは骨が良くなったりとか、まあ、いろいろありますけど、まあ、それに対しての効果があるんじゃないかと。まあ、とりあえず、1日じゃちょっと厳しくて、6週間程度は必要じゃないかっていうような研究がありますね。じゃ女性ホルモンだから男性ホルモンに悪いのっていうと、それはあんまり関係ないかなっていうふうに言われてますね。で、重要なのは、大豆イソフラボンはちょっと取りすぎには注意なんですよ。基本的には1日の摂取上限が70から 75mg とは言われています。なので、あれ大豆イソフラボン悪いんじゃないのっていう方もいるかもしれないですが、お味噌汁でそこまで取ることはまずないんで、あんまり気にせず飲んでいただいていいかなと思います。ただ、お味噌汁というのは塩分がまあまあ含まれているものなんですね。なので、せいぜい1日1杯、まあできれば2杯以内には抑えていただいた方がいいと思います。もちろん、いわゆるこう、お味噌汁の血圧上昇効果というのは、他の塩分が同量の塩分を普通の塩とか、まあよくこう塩の料理と取ったのと、お味噌汁で取ったのを比較すると、お味噌汁の方が血圧上がりにくいっていう効果が出てるんです。それがさっき言った交感神経系に作用して、普通の塩分の取り方よりは上がりにくいよねっていうところがあるんですが、まあ、やっぱり取りすぎには注意していただければと思います。今日のお話をまとめますと、お味噌汁飲む上では即情報、無理やり急速に作ったものよりはゆっくり発酵させたものの方が好ましいということです。そして、できれば主成が入ってない方が好ましいけど、まあ、それはそこまで気にしなくていいかなと思います。全脂肪を下げたりとか、コレステロールを抑えたりとか、あとは、いわゆるこう肝臓に脂肪がつくのを抑えたりとか、慢性炎症を抑えてくれたりだとか、いろんな効果が言われています。なので、お味噌汁、落ち着く効果もありますし、まあ、ぜひ、ちょっとずつで結構ですから、まあ、摂取していただけるといいかなと思います。まあ、こんな感じで、普段から目にとって、体にとって役立つ食べ物、飲み物に関してはアップしていきますので、よろしければチャンネル登録だけだと見逃しやすいので、ベルマークというのを押していただければと思います。よろしくお願いします。